これがあるということは、はい、どこでしょう。カナダ。岡山だ。行こう。行きますか。タケルの親父にも一個クレーム言わないといけないしさ、俺は今後の東京ホテイソンに向けて曲作っていく。それやってもらおう。はい、向こう行ったらこっから親父が車が落ちてきて、それを下敷きになっちゃったんだけど、なんで怪我しなかったっていうと、落ちてくる時に親父が空中に浮いている車一回転回したっていうエピソードがここにあるんです。マジらしい。本名高木徹、逆から読むとロトキ型、血液型タケルと一緒です。正座30分もしていると足がしびれます。若干58歳、東京ホテイソンタケルの父親、車終了でございます。はい、来ました。ありがとうございます。じゃあちょっと今日はなんか動画撮るんで、はい、了解です。お願いします。了解です。ヘロユージ、どうも、東京ホテイソンの翔吾です。今回はドッキリです。名付けてタケルのお母さんが作る料理が全く知らない人の料理だったらタケルは気づくのか。はい、ということでですね、我々東京ホテイソンは岡山県の方でロケをします。まあタケルの地元に帰って、まあ親とか友達とかとこうなんか触れ合ってお話でも聞こうじゃないかっていうロケなんですが、ただロケするだけじゃ終わりません。ドッキリをします。ということでですね、タケルの実家に行きまして、お母さんに料理を作ってもらいます。この料理はですね、タケルがよく食べていたというミートソースとポトフで、このポトフはその昔やってた内村テラスっていう番組でも、タケルが一番好きな料理は何ですか、お母さんの作るポトフですっていうぐらいで、ロケでも実際に食べました。めちゃくちゃ美味しかったです。そのポトフをですね、とミートソースをですね、全く知らない人ですに作ってもらいます。タケルもギリ会ったことないってか本当に知らないって言ってましたね。全く知らない人が作ります。前回やりましたね、俺の作る料理がタケルのお母さんだったらっていうね、あれがすごく好評でして、佐久間さんとかもあのドッキリは良かったよとか、あとキテレツ芸人ランジャタイ国崎さんが笑って感動したって言ってくれましたね。だからドラえもんの映画に言うようなことを言ってくれて、本当に結構いろんな人から反響あったんで、もう節操なく第2弾やっちゃいます。さあタケルは気づくのか、お楽しみに。イージー。じいちゃん家です。ばあちゃん家です。じいちゃんとばあちゃん家です。本当住んでた、住んでた、住んでた、さっきから。でも俺やっぱ一個やっぱびっくりしたのが、うん、実家で紙コップって珍しい。これなんだよね。普通さ、そのなんか、うん、なんかね、湯飲みとかじゃん。まあ、母親の性格が出てるわ、うん、洗い物がめんどくさいっていう性格が人に出てるわ。この前もうん、飯のやつでさ、うん、手紙が送れてきたじゃん。あれ手書きじゃなくてワープロって、そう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 、うん、母親が出てるよね。あれはめんどくさいっていうのが。でもあのやつ、うん、佐久間さんが絶賛してましたよ。そう、佐久間さんがあれ面白かったっつって、めっちゃ面白かったって。本当にありがたいですわ。本当にさっきさ工場でちょっと話したんだけど、うん、車回した男だもんね。そうそうそう。でこれごめんなさい、本当に何個か検証したいことがあって、じゃあまず車検証いい、うん、ちょっと甘くて車がちょっと落ちてきちゃったの、うん、本当だったらもう真下になるはずだったのよ。そのまま直撃してた、下敷きだ、だからもう大怪我するはずだったけど、うん、落ちてきた瞬間に親父が車をくるって回して、ピザじゃないんだから、くるって回して違うところに落として大事故には至らなかったの。ちょっと打ち身ぐらいでね、うん、ほとんど自分は怪我なかった。ほら車がちょっと怪我したんだけど、そう、そんなわけないじゃないですか。いやそんなわけあるんだって。でですね、そんなわけあるよね。あるある、本当なんだって。いや人だから、うん、怪人じゃないじゃん、そういうの。本当なんだ、生身の人間が車をね、あって車って何キロですか。それすぐ何キロやったら答えれんのか、自動車屋じゃねえな。なんでだ、1トン一人で喋るな。一人で喋るな、いいんだよ適当で。1トンある。まあ1トンはない、そんなね。そんなない。でもまあ、でもシンプルにまあ人がね持ち上げれるものではないよね。軽トラだけな。でもそれをやってのけた。でもっとヤバいのが、とある収録で、うん、ユーマ特集があったんですよ。 あれでスカイフィッシュっていうね、はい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 、骨の魚みたいなやつが問題になってた、はい、問題になってた、はい、でそれ何ですか、名前を教えてくださいみたいな、うん、でまあタケル答えれたんですよ。なんで答えれたのみたいな、内村さんが聞いたんです。はいはいはい、うっちゃんなんちゃんの、はいはい、そしたらタケルはですよ、世界一優しい人ね。なんで知ってたかっていうと、実際に自分のホームビデオにスカイフィッシュが映ってたんですって。そう、
それはほんま。ほら、いや、もう嘘だもん。そんで、じゃあ、で、それを俺はすぐね、これはめちゃくちゃ面白いし、うん、そのホームビデオが、うん、こっちのチャンネルで流せば、もう大バズりじゃん。うん、こんなもん。そう、もちろんもちろん。すぐその日、収録終わってすぐね、うん、電話したの、連絡したのね。そしたら、いや、なんか急に壊れたんじゃん。そうだね。そんなわけないじゃん。ユーマだからやっぱ壊してくるのよ。いや、母さん、映ったよね。本当。ほら、これマジなんだって。いや、もう嘘だもん。そんなわけないもん。本当だよね。本当、嘘機械じゃん。だってね、座敷わらしというかさ、そのなんかみたいなのも映ったホームビデオ、あと俺が神楽の練習した時にさ、オーブみたいなの映ったりとかもしたじゃん。え、それって今あんの？それないのよ。ないのやばいんだって。壊れたんじゃん。ないのやばいんだって。じゃあ母さん映ったよね。本当。ほら。いやいや、ほら面白かった。映ったって。壊れたんじゃん。いや、だってさ、これマジよね。そうこれマジなんだって。もう分かる通り、まあ本当に愉快な家族ですよね。いや、愉快じゃねえ、本当の話をしてるから。俺ら本当の話をしてるからね。あと、いい、あの、うん、ラストね、ラスト、うん、あれだったやつ、俺が、うん、車の中でさっき言いましたけど、ちょっとラップを見せてもらっていい？とりあえず、あのとりあえず一回ちょっとラップ一回ラップ見せてもらっていい？いきますか、うん、はい、じゃあお願いします。ですです、ワン、ツー、ワン、ツー、チャーチャカチャーチャカチャカチャカチャーチャカチャーチャカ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 チャラジオ河原版に続き、おうアプリも終わるチャカチャ。俺らのラップね。大丈夫か大丈夫か大丈夫かのホテイソン、うん、岡山ではウェストランドさんが幅を利かせてきてますよ。はい、正午の力で鹿児島へ。おお、無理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 、ちょっと無理。兵庫県の数人のフィジーク大会優勝しても全国の何千組の M1 ではできない、優勝できない、できない、東京ホテイソン。わお、はい、来ました。ありがとうございました。素晴らしい。いや、何がやばいって、うん、肉親じゃない方の悪口言ってる。これって普通、これ怖いよ。ほら、ほら、ほら、やっぱ親だね。親だね。言った通りやったな。かわい、息子は可愛いから悪口。そう、息子は可愛いから多分悪口言わないから、その息子じゃない方の悪口言うっていう、あの珍しいパターン。普通、もう悪口言うの肉親言って、いや、俺のこと言うなよってね、うんうん、でもあの、根がやっぱりその息子が好きだから、息子が好きだから、じゃない方の悪口言うっていう。これはやばいんですよ。年に1回聞きたいよ、でも俺の悪口大会を。来ました、その人が。母親のポトフ。てか、この間ポカポカでもね、そうだ、めちゃくちゃうまい。母ちゃんのこれ出してソーセージいっぱいあったから、ソーセージ汁って、楽しくね、うん、岡山名物ソーセージ汁ですとか言ったら、うん、ツイッターでその、そんなものは岡山にないってマジで書いてるやついて、バカじゃねえのって思った。ちょっと燃えた。いや、マジで俺バカじゃねえのって思った。ちょっと燃えたっていう話が。いや、冗談じゃん、うん、そのソーセージ、岡山名物ソーセージ汁っていうのはぼやぼやね、ぼやぼやで、ミートスパゲッティ、ミートスパゲッティ出来合いのやつか。違うよ、手作りのやつ。え、手作りしょうたしょったっけ。ちょっといただきますね、まあ、じゃあどうぞ。え、なかったっけな、他に。なんかね、で、なんかあった気がするんだよな。はい、これうん、まこれなんか食べたのマジで久しぶりかも。だから内村テラス以来でしょ、多分。そうか、内村テラスと相席食堂って、ここか、あ、そっか、帰ってきて終わりか。だから実家ロケって相席食堂のところ食ったか。いや、食ってない。このもうキャベツの芯の部分もトロットロになるまで火入れるから。ずっと好きだった。これはずっと好きだったよね、うん、ずっと食ってた、マジで。で、お母さんが多分得意料理なんだろうなと思ったのが、俺が初めてタケルんちに行った時もポトフ出してもらった。めちゃくちゃ懐かしい。いただきますね。なんかあったっけな、他に。なんかあったよね、絶対ね。タケルの嘘。うまっ。
マジでうまポトフうまいでしょう。ソーセージ汁、ソーセージ汁そんなものは岡山にないだから俺東京でパスタ食っててさ、うん、その東京に慣れてたから今思ったけど、うん、麺細かったな、こんなに。そういや実家のパスタ、東京のね、五右衛門パスタとかね、太いもんな。そうっていう麺が太いんですよ。円形で太い、平麺じゃなくて。東京のミートソースってどんな感じだっけ。まあ普通か、円形で太い、円形で太い、うん。うん、マジでうまい。よいしょ、雨降ってきちった。大丈夫かな。ごっちゃんです。しゃあ、うまうまっすね。変わらず、もうポトフやっぱ最高。ポトフだよな。お母さん、ポトフやっぱうまいっすわ、めちゃくちゃ。おふくろの味、ありがとう。ありがとう、だって。お袋の味。家族に乾杯。家族に乾麺細かったな、確かに。家族に乾杯しよう。家族に乾杯。家族に乾杯。ドッキリ、大成功でーす。ドッキリ、大成功です。なんかとりあえず一回だけ母ちゃんに謝っておき。ごめんな。バカ野郎。何のドッキリか分かりますか。いや、俺ちょっと思ったのよ。ちょっとは思ったのよ。ミートソースでしょ。え？違う？ミートソース母ちゃん作ってないでしょ。ポトフもです。やめよそんなこと。やめよう。怖い怖いでしょ。ポトフもです。はぁ、あ、ポトフも若干味違うんです。ドッキリ内容は全く知らない人のポトフを食べていただければ気づくのかです。誰がこれ、俺も知らない人の作ったの。誰か分かんないの。お母さんしか知らないの。え、ちょっと待って、今鳥肌立ってきたんだけどえ、怖っ。俺も発注の仕方が、あのタケルすら知らないぐらいの人にポトフ作ってもらっていいですかって。え、誰が作ったの。平松のおばちゃんだ。平松のおばちゃん。平松のおばちゃんの手料理なんて食ったことない。うわあ、でも確かに言われたらそうだわ。ちょっと若干違う。味が薄かった。確かにもっと濃かった気がするのよ。ちょっと薄めだよねこれね。そう。ね。あ、ミートソースもおばちゃんが作った。インスタント。それは当たってんか。ドラえもんみたいな言い方で。気づかないんですね。うわ、でもね、ちょっと、うわ、逆は気づくな。逆は気づくけど、やっぱっ母親の手料理が違う人が作ったはちょっと、やっぱその、あと実家っていう雰囲気もダメかも。やっぱ母ちゃんが持ってきてるっていうのはでかいかも。うん、ほっこりさせるなよ、お前。ほっこりするわ。で、東京でその母ちゃんの味ってなったらやっぱ違和感だから、向こうで食べるってなったら、ってなったらそれは余裕で気づくわ。ふわ、いや母ちゃんが作ってたよ。俺28年目にして平松のおばちゃんのポトフ食べたの。美味しかったよね。でもむちゃくちゃ美味しかったよ。いや逆は気づかないもんなんだ。うわー、これちょっと俺もちょっとショックだな普通に。これは いつ気づくのかなと思って。いや、実家の雰囲気は恐ろしいわ、これ。あー、気づかなかったわー。これ、タケルは気づかずでした。ありがとうございました。チャンネル登録よろしくねー。おい、ビブラート侍か！